まあそうですね、まあ、絵の技術だけじゃなくてそのどういう人かなとか、まあ、会話がやっぱりこうできる会話を楽しめると、まあ、いい人だななんて思う時が多いですね。やっぱりこう、ね、話してる絵を描いてる時以上にの話してる時の姿勢っていうのは大事かなと思います。逆にプロコースの時にあまりこうまあそうですねそのパッとしなかった、はい、人でもまあプロデビューまあなんとかしてプロデビューしてから、まあ、その本性を知ったというか、はい、する時もありますね。例えば、はい、例えば神江なんですけども、はい、神江さんは、そうですね、プロコース生の時に僕のワークショップに参加したんですけども、まあ、その時にですね、全く何も話してくれなかった本当に、まあね、挨拶もろくにしたされた記憶がなかったんですけども、まあプロコースの時、授業中の時はまあ、ちゃんと話とかもしてたらしいんですけども、まあ、その時に後から知ったんですけども、まあ、神江は極度の人見知りらしくて、でその、まあ、そのワークショップで初対面だった、はい、僕に、まあ、一言も、はい、会話を交わさず、ワークショップ終わったらもう早々に、はい、帰られたという記憶があります。今あんな感じなのに。そうですね、入社してからその本性を知ってるんですけど非常に明るくて、はい、会話しやすい、はい、アーティストのもう筆頭だと思うんですけども、はい、まさか入社前がそんな、そうですね、パッとしなかった、パッとしなかった、はい、正直パッとしなかったんですけど僕の中ではでもそうですね、そういう場合もあるので、まあ、ただ人見知りしてて、プラスはいいことはこの仕事はないと思いますのでぜひですね、プロを目指す方は、人見知りを克服して、神江のような、はい、現場で楽しい接客ができるアーティストになっていただきたいなと思います。神江が人見知りであんだけ変われたっていうのはいい例ですよね。そうですね一回本人に聞いてみたいですけどね、元から、多分そうですよね、打ち解けたら、はい、楽しい人だと思うので、うん、はい、人見知りを克服できたのは何でなんですかね、ちょっと聞いてみたいですけど。本間さん人見知りですか？あ、僕も人見知りでした、はい、そうですね、神のこと言えないですねそうですね、僕も人見知りでしたね。あまり自分から話しかけるとかやっぱりなかなか、はい、しないです。今も今も、いや、まあでも、はい、そうですね。お客さん描くときは、描くときはもちろん、はい、お話します。いろんな、そうですね、モデルさんのことを知らないと絵にも反映できないので、はい、やっぱり話すことから始めるというのが大事かな